はい、魚座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴本当にありがとうございます。今回は3月前半の星の補足説明とタロットリーディングさせていただきます。よろしくお願いします。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。フール、女教皇、そしてカップ7の逆、ワンドページ、ペンタクルス10の逆、ラバーズ逆、これさっき混ぜてる時も出てきてましたね。ラバーズ逆、そしてペンタクルス8逆、気をつけることや対策がソードのキング逆と、そしてペンタクルス7逆、オラクルはペンタクルスのナイトです。なるほど。ちょっと先に星の話をしますが、まず3月の2日から火星というバイタリティとか勇気とか戦っていく力みたいなものが魚座に入ってくるので、魚座の皆さんは少しこれまでちょっとやる気がなかったとか、なんとなくダラダラしてたとか、例えばちょっと体力も低下してた方がいらっしゃったら、ちょっとそこから復活するっていうかね、また頑張ろうって思えたり、本当に体力が上がるって感じかもしれません。やる気もそれに伴ってやってみようみたいなね、挑戦していく力が今魚座さんに与えられていますよっていうふうに思ってもいいかもしれません。調子が戻ってくるって感じかもしれませんね。そして3月の3日が月食になります。この月食は満月の強いバージョンみたいな感じで思ってもらったらいいんですけど、やっぱ2月の17日が日食だったんですけど、その日食の影響から一番エネルギーがピークに達するっていうことで、いろいろ揺さぶりがかけられやすい時なんですね。でその揺さぶりのピークが3月3日の月食になります。で特に魚座さんはやはり自分自身と他者とか、今までの自分と新しい自分とか、自分がやりたいことと他者が求めてる自分とか、そういうものがいろいろ交差して葛藤しやすい時なんですよね。それらを通して本当の自分の在り方を見つけていくっていうタイミングなんですけど、やっぱりなんとなく体がおかしいなとか、ちょっと調子が悪いなって思っていた方、または他者との関係においてちょっとナイーブになっていた方にとっては、3月3日を過ぎればかなり落ち着いてくるというふうに思っておいてください。そしてもう一つ3月のですね6日の夜以降なので、7日ぐらいから金星というね社交性とか愛情とか豊かさっていうものもお羊座に入るので、魚座さんからしたらちょっとお金を稼いでいくとか、価値あるものを自分が手にしていく、自分が価値あるものを手にしやすい状況になってくるよっていうエネルギーもあります。そしてもう一つ3月11日からですね、これまでちょっと逆行していた木星という発展繁栄の今年の前半を引っ張ってくれるエネルギーがちょっと逆行しているように思う時期だったんですけど、それがようやく順行に戻るので、魚座さんからしたらようやく自分のクリエイティビティがそのまま創造性がそのまま形に現れるとか、表明しやすくなるとか、表に出やすくなってくるっていうのがあります。なのでなんとなくなんですけど、このカードで見ても生まれそうみたいなそんな感じがあります。今のところまだすごくフラットな感じで流れに身を任せてますみたいな、すごく自由な感覚でいいと思いますよ。これはやっぱり例えばですけど、やる気がない時に無理やり自分を持ち上げるっていうのもしんどいし、逆風吹いてる時にコンスタントに前に進もうということもしんどいと思うので、今は流れに任せようということで本当に委ねているような感じがするので、これ素晴らしいと思います。どうなるかわからない、芽吹くかもしれないし芽吹かないかもしれないし、どうかなっていう様子を見ている感じ。そしてさらに今この女教皇っていうカードが出ていて、これは本当に白か黒かみたいな感じなので、もしかしたら魚座さんの中には委ねてはいるけれども、もし状況が A になったらこうするし B になったらこうするしみたいな自分の中での案があるとか、対策は自分の中で密かに練っているのかなって感じがしますね。ただまだそれを決める時でもないし、決断するための情報が全て揃っていないという感じがしますね。だからいろんなアイデアを出して構想を練っているという感じかな。もしこうなった時はああだし、この場合はこうだし、でもとりあえず様子を見ながら委ねましょうみたいな流れで来てるのかなと思います。そして今まさにこの3月の前半っていうのは、何か一つ自分が確認しながら一つ棒を立てるみたいな
目印を立てるとか、こうしますみたいにこう一つ目標の旗を立てるみたいな、そんな感じがあります。でもゆっくりですよ。ゆっくり、やっぱりこうしようかな、こっちだなみたいな感じで、ちょっと一つ目印を立ててそこに向かっていくっていう感じがあります。そしてここから先、ペンタクスの10というカードも出ているので、なんだかいきなり忙しくなるっていうこともあるかもしれませんね。今ちょうどお誕生日迎えていらっしゃる方もいらっしゃると思うので、おめでとうございます。別に3月のね、前半じゃなくて2月の末でしたよっていう方も含め、自分自身に光が当たって、自分自身が今本当にリカバーしているっていうのかな、復活しているような段階なので、それをすごく感じるかもしれません。一気になんかいろんなことが押し寄せてくるような感覚かもしれません。今までなんかツーってこうツーってエネルギーが流れていたのが、急にドックンドックンドックンみたいにこう針が触れるみたいな、そういういろんな刺激の状況がある感じがしますね。これは例えば家族の誰かがどういう情報が入ってきて、そっちでじゃあ頑張って応援しようと思ったら、またこっちでは仕事ではこういう話がやってきてみたいな、こういきなりいろんな話が来て、なんか嬉しいんだけどいっぺんにいいみたいな、そんな感じかもしれません。でも楽しいですよ。こういう嬉しいですよね。こういうちょっとドギマギするけど、嬉しい迷いとか嬉しい戸惑いって感じですかね、これは。そしてその後ラバーズの逆のカードなので、これ混ぜてる時も出てきたんですけど、やっぱりちょっと迷ってるやり方をなんか嬉しいからこそ迷うみたいな感じがあって、なので間違えたくないし失敗したくないし、じゃあどっちから行こうかなということをちゃんと自分の中で納得して選択したいみたいな感じです。でも本当にどれを取ったとしてもいいんです。今この時期は自分自身に光が当たってる、どんな自分でもいい、どんな喜びでも自分は感じられるっていうことを体験してほしいなと思うので、なんかその要素がいっぱいあるなって感じですね。そしてその後がペンタクスの8なので、非常にコツコツと頑張ってますね。何かお仕事だったりとか、今目の前に取り組むべき課題があるっていう形で、今はこれをやっていくんだ、いついつまで、なんか最初に立てたこの旗を立てたこう目標の旗を立てたところに向かっていくみたいな感じで、なんかちゃんと自分が今やっている努力がこの後実るんだっていう確信のもとに頑張りますみたいな感じ。もうちょっと時間はかかるかもしれないけど、でもこれは確実に自分にとっていいものになるって分かりながら進んでいけるよっていう感じが出てますね。とてもいいです。ちょっと先の話になりますが、3月の20日以降っていうのはちょっと待ってくださいね。3月の7日以降、その金星がお羊座に入ることによって、ちょっとこう自分がこうお金を稼いでいこうかなとか、自分の感覚とやっぱり合ってたじゃないとかっていう、ちょっと豊かさが入ってくる感じがあるんですよね。でその後7日から10日ぐらいというのは比較的嬉しい楽しいみたいな流れなので、魚座さんも漏れなくこのエネルギーを感じて、なんかちょっと嬉しいわちゃわちゃがあるって感じなんですけど、それ踏まえた上で、だんだん中旬から後半にかけてこう経済をどうしていくかっていうことを考えそうなんです。ちゃんとお金貯めていかなきゃなみたいな感じで、お金のことを少しずつこう整理していくみたいな流れもあったり、または今やってる仕事はこのためにやるから、いついつまでは大変だけど頑張ろうみたいな感じでこう取り組んでいくみたいな感じです。でも貯金ってなんかイメージしやすいと思うんですよね。最初は少しずつ無理のない程度に貯めていこうってやってるけど、気がついたら後でこんだけ貯まってたって気がつくような感じ、なんかそんな感じで、何か今この3月の前半から自分にとってプラスになる、人生のプラスになることを決めて、そこに少しずつ向かっていくって感じがします。でその上での対策、注意することは対策なんですけど、なんかあんまり自分に厳しくなりすぎないでねっていうメッセージがありますね。やっぱり今の現状をどこまで認めるかみたいな、そういう塩梅ってありますよね。例えばもっと豊かになりたいから自分は頑張りたいんだってなると、今の現状が豊かじゃないみたいな感じがして、その上で必要なものをプラスしていこうっていうふうにするのか、それとも今の自分って十分満たされてるけど、もう少しクリエイティブに豊かになるにはどうしたらいいんだろうみたいにこうプラスしていくこともできますよね。なので現状が悪いわけじゃないっていうことはすごく言われてるんです。
なんか自分が全てを生かしきれてないような気がするかもしれないけど、今このタイミングでは自分ができる範囲でやるのがベストなんですっていう感じです。世の中には早く進む人がいる、ゆっくり進む人がいる、多くを得る人がいる、少なく得る人がいるかもしれないけど、自分にとっては今がこれがベストみたいな感じで捉えてもらったら、現状を否定することなく、自分もそんなに否定しすぎることなく進んでいけるのかなって思いました。はい、ちょっとこれを踏まえた上でお仕事見てみますね。仕事、仕事、カップの4、ペンタクルスのナイト、ワールドということで、ペンタクルスのナイトがここにも出てきているということは、やはり何か人生設計の中でゆっくりとこっちに進んでいきたいみたいな、そういう方向性が自分の中にもあるんじゃないでしょうか。ゆっくりとそうしていきたい、全然急がずですよ。でそれが分かってるから、その仕事に対しての焦りとかはないんですけれども、ただがむしゃらにこれまでのように頑張るっていうことはあんまりできないって感じがしますね。やりたくないって感じ。仕事に対しての多分意識が変わってるんでしょうね。ご自身の人生に対しての見方が変わってるがゆえに、これまでのようになんかただただ来たものは全部受けますとか、体を無理してでもなんか何かしますっていうことはしたくないんだという感じで、ちょっと仕事に対してはマンネリ化してるというか、やる気がそこまで追いつかない感じがします。でもいいんですよ、それで。そういう時もあるし、でその中で自分の世界っていうものを少しずつ、今ちょっとなんとなくぼやけてたりとか、薄い色が少しずつ色濃くなってきますから、それをゆっくりと見ていけばいいんですよねっていうようなメッセージです。なので仕事として言うと続けていけるけど、それに対する情熱がちょっと自分の中でちょっと減っていて、新しい自分の世界観だったりとか、求めるものをゆっくりと探していってるとこなのかなっていう感じがしましたね。はい、ちょっと人間関係見てみますね。人間関係はカップの6、カップナイト、そしてペンタクルスの8ということで、また出てきましたね、ペンタクルスの8。なんか人間関係においては、なんか懐かしい人たちっていうか、昔からの友達とか幼なじみとか古い付き合いの人たちとの関係をなんか温かく見てるんだなって感じが出ています。なのでその昔からの知り合いとかご縁のあった人たちとまた会う話があったりとか、話をしたりとか、そういうのはありますね。でもなんかちょっとだけ魚津さんが遠慮してる感じがありますね。でカップのナイトっていうのは本当は優しさを差し出すみたいな感じなので、自分が今こう思ってますよとか、こんな風に関わっていきたいと思ってますみたいなことは別に言ってもいいと思うんですけど、ちょっとためらってるのかなって感じもあります。でそして何か人間関係においても人と向き合って感性をシェアし合うというよりは、お互いに役割をこなしますっていう感じで、やることやってから話したいみたいな感じかもしれませんね。ペンタクルスの8が出てるので、もしくはなんかとにかく誰かをケアしてあげたくなってるのかもしれません。家族なのか友達かもしれませんし、なんか困ってる人を助けてあげたいとか、そういう優しい気持ちが溢れてきてるなって感じはありますね。はい、決して悪くないんですけど、完全に向き合って溶け合ってますねっていうよりは、そうしたいけどちょっとためらってるみたいな感じが出てますね。そしてなぜか自分は役割の方に逃げようとしてるっていう感じがあるので、どうなんでしょうね、人間関係。ちょっとこっち見てみようかな。引きこもりっていうカードがちょっと出てるんですけど、ちょっと今バラバラと出てきたのが、親密さというカードと引きこもりというカードとリスクというカードが出てまして、本当は仲良くなりたいけど、ちょっと声かけてもらうのを待ってるみたいな感じはあるんですけどね。リスクを背
背負ってでも言ってくださいって感じがします。自分が感じたければ、相手のことを感じたりとか話したいと思うんだったら、自分から渡っていってください、橋を、みたいな感じですね。はい、そんな感じかな。何か参考になったら嬉しいです。もし少しでも参考になったよとか分かりましたという方は、いいねボタンやチャンネル登録やコメントで教えていただけると嬉しいです。いつもね、魚津さんたくさんコメントいただけるので、とってもありがたく楽しく拝見しております。はい、では最後に3月前半のオラクルカードを引いてみたいと思います。これ、はい、このカードが出ました。皆さんもご自身の直感でメッセージを受け取ってくださいね。なんだか優しそうな人ですね。人じゃないんだろうけど、希望とか期待とか、あと楽観的に言ってください。新しいことが始まりますからっていうことで、何か新しい始まりを応援されているような感じがしましたね。はい、ということでありがとうございました。ぜひ豊かな時間をお過ごしください。失礼します。